新刊5冊なんですけど、まずね、素体集1と2と。はい。ね。これどんなものか、紹介していきますね。室井素体集1、基礎ポーズ編。この内容ですね。まず、顔の正面のポーズから、横顔、そして斜め顔、みたいな感じで、皆さんがですね、創作で、パッとですね、この顔の角度どうなってるんだろうみたいなね。例えばこの全身とかね、これ難しい角度をですね、例えば真横とかね、結構あるとですね、これ歩きとか走りとかね、描くときもすぐ描きやすいですし、いろんな体型のキャラクターがこういう風に載ってますので、自分の描きやすいね、例えば美少女キャラだったらここら辺かなみたいな。で、美青年キャラだったらここら辺かなと。かなり全ジャンルですね、キャラクター描くときの参考になると思います。ですね。俯瞰とか青いとかね。あとこのポーズ集のすごい大事なポイントっていうのがいいところはですね、見栄えのするアングルっていうのはですね、限られてるってことなんですよ。ね。なので360度、3D のね、ポーズとかね、あるいはフィギュアとかね、持ってるけれど案外ね、使わなくなったとかね、いまいちなんか使えないよねっていうのはですね、アングルとポージングがなんか微妙だからなんです。そういう意味では、このアニメシュークのね、素体集1編ですね、そのアングルとポージングが、かっこいいやつを厳選してますので、必ず皆さんのね、創作どれかね、参考というか、もうそのままね、使えるようなものがね、出るかと思います。室井素体集2、顔バストアップを中心に、やっぱりね、顔の角度いろいろね、かけるとね、すごいね、創作の幅が広がると思いますんでね、まずこの一冊もですね、めちゃくちゃ、おすすめです。素体集ってそもそも何なんですかって話ですよね。素体って何なんでしょうね。今この表紙にあるみたいな絵なんですけど、ほとんど裸でいいんですけど、完全な裸ではないんですよ。例えばもうここにちょっとね、シワを足したり襟を足したりちょっと線を足すだけで、これはもう自分のイラストにねそのまま使えます。実際その手元にあるってね、ほんとこれはいいなと思いました。パッと見た時のこの分かりやすさ素晴らしい。で、この室井素体集っていうのが、基礎ポーズ編って書いてありますから、一番シンプルにいろんなのが載ってるやつですね。で、次ね、この室井素体集2と、顔編ですね。顔編って書いてますね。顔ってやっぱ基本的にですね、例えば漫画にせよ、イラストにせよ、やっぱ一番使う、ので、その顔に関してはいろんな角度であるに越したことないよねっていうことで、もう最初の方のページにですね、もうなんかこう360度まではいかないけど、かなりのこういろんな角度がババババババッとこうね、なのでこの時の角度、この時の目ってこんな風に多くなるんだなーってね。これ自撮り、例えば自分の顔してみたりとかフィギュアとかぐるぐるやれば、できないことはないんですけど、そっから線にまとめるのが結構難しいんですよ、ね。やっぱりこうやって僕の絵ですけれど、線にまとまってあると、この時こういう風に線まとめりゃいいんだなっていう確認になるっていうのがね、最高ですね、これね。で、いろんな角度でありますよ。そして次、キャラの、素体ごとに、正面、横、斜めって基本的な形があるよ、みたいな。で、この素体集を使う時のポイントはですね、なるべくそのまま使ってください。これ、見てください。この絵を僕はこういうアレンジしてます。この絵をこういう風にアレンジします。ちなみにですね、結構男の子のような素体ですけど、これ実はこれ女の子って女性変化してきてますね。ちょっとこれ胸足したら女性なんです。これを女性にすんのは結構難しそうな気がするんですけど、この素体は簡単に女性になってますね。これ女性にしてみます今仮にちょっと使用例としてちょっと使ってみますか、早速。男っぽいね、やっぱこれ失敗ちょっと強そうだな、やっぱあんま女性にならなかったですね。強そうな女性として。海外だとね、全然こういうのあるかもしれない。目の位置と頭の大まかな位置はそのままです。で、顎ちっちゃくして、首細くして、で、あと生え際とかは多分使ってます、そのまま。
はい。で、そして元のやっぱり立体をそのまま使えば、まあこんな感じになるよって。あんまりみんな好きなんじゃないかもしれない。強強ですね、確かに。ってな感じで、まあ、多分ね、この資料として横に置いてて、この時のこの角度どういう風にまとめればいいんだ、あ、こんな風に見えるんだっていうですね、そういうものとしてすごく使いやすいんじゃないかなと思いますね。これが、素体集2ですね。